はい、こんにちは、リップーです。全国の仮面ライダー、ウルトラマン、戦隊などの変身動画を作っていらっしゃる皆様、朗報がございます。繰り返します。朗報がございます。無料の効果音ダウンロードサイト、効果音ラボから変身動画に使える効果音が追加されました。いやー、これは本当にめでたいことです。本家の仮面ライダーの変身にはベルトからの変身音声はもちろんのこと、特徴的なカチャカチャとした金属音が聞こえてくるのを皆さんご存知でしょうか。変身動画を作っていらっしゃる皆様ならもうご存知かと思いますが、あの特徴的な変身の時のカチャカチャ音っていうのは、あの金属音っていうのは主に銃とかの金属、そこから発せられるカチャカチャとした金属音をその音響スタッフの方が録音して編集して効果音として、使われているのが、通例でございますけども、まさにその銃の扱っている時に発せられるカチャカチャ音がこの無料の効果音ラボという無料のダウンロードサイトから新たに追加されましたので、そちらを紹介させていただきます。いや、これ本当にすごいアップデートということで、いやもう僕としてはものすごい嬉しいもう吉報でございますけども、早速この効果音を、前回上げたガトリングヘッジホッグレイダーの実装動画、あれにも実際に使っておりますけども、例えばここ効果音ラボというのは、ここに再生ボタンがある通り、このリンクを押すだけで効果音の視聴ができます。例えば拳銃をチャッと構える、あと拳銃を例えば弾き飛ばされる、ショットガンのポンプアクションにどうですか？今聞いただけでもなんか仮面ライダーとかウルトラマンとか戦隊とかになんか聞こえてくる、特に仮面ライダーに出てきそうな、なんか銃とかベルトとかそういうものを触った時に発せられる効果音、それっぽい音が聞こえてくるでしょ。これってほとんどこういうショットガンとか、狙撃銃、こういうのとかに、実際に使われてて、で実際の音響スタッフも銃とかそういう金属物をこうすり合わせたりすることで効果音を作っているっていうのをもう僕もツイッターで、見たことがあるんですけど、ツイッターじゃねえ X って言っているだろうが、いつまでたってもツイッターって言ってしまう俺、時代遅れだわ。そんなことは置いといて、サブマシンガンの弾倉を外す、これとかめちゃくちゃ使えませんか？これもうこれとかもう仮面ライダーっぽいでしょっていう感じで、効果音ラボから素晴らしい効果音のアップデートがございます。こちらの、効果音ラボ、細かく言いますと、この戦闘(2) というページ、概要欄にリンクで、載せておきますので、そちらをご確認ください。重火器、未来兵器ほかというこういうの欄ですね。ファンタジー格闘もちなみに、例えば軽いパンチ、重いパンチとか激しい格闘シーンとか結構使えるものあるんですよ。こんな風にパンチの素振りとか、あと衣ずれ、絹ずれ、小諸ずれ、わからないけど、この辺とかもすごくライダーっぽくないですかね。え、いいでしょこれ。しかもこれが無料で使えるっていう、無料でダウンロードすれば誰でも使えるという。ほら、今そこで変身動画を作ろうと思ってるそこのあなた、あなたのその変身動画、何か物足りないなと思ってるかもしれませんが、それは効果音が足りないからもしません。しかしご安心ください。この効果音ラボ、無料で使える効果音がたくさんあります。これをちょっと変身動画、あなたの変身動画に加えていくことで、ものすごい臨場感あふれる本物の仮面ライダーの変身ポーズ、変身シーンみたいな動画を作ることが可能になりました。皆様どうかこの効果音ラボ、ぜひご一考いただければと思います。
というわけで、短い動画となりましたが、この効果音ラボ素晴らしい、音声追加アップデートがございますという報告をさせて、いただきました。というわけで今回の動画は以上になります。以上でリップから素晴らしい効果音ラボの効果音追加のお知らせをさせていただきました。これは本当に朗報でございます。皆様ぜひこちらの効果音ラボ、ご利用いただければと、思います。皆様でより良い変身動画制作ライフを送ればと思います。では失礼いたします。Thanks for watching. This is Rep Poo Channel. Subscribe my channel.